はい、おはようございます。キャプテン浩二です。映ってるかな。カメラ目線で今見ておりますけれども、先ほどね朝の出荷が終わりまして、週始めのね朝の出荷が終わりまして帰ってきました。そしてねちょっとね一服してね、また下の倉庫に降りてきました。今週はね僕のねタミヤのねエンジンラジコンカーを紹介したいと思います。先週はね、電動カー2台、タミヤの TT01 と、TA04 を紹介しましたね。ベルト駆動とシャフトドライブ駆動の電動カーね。今週はねエンジンカーをね、僕の持っているエンジンカーを1台ずつじっくりねちょっと紹介したいと思います。こんな感じで今日はねタミヤの TGS ですね。2005年頃に買ったね。2005年頃に購入しました旧車になりますけれども、まだね去年、5月にねエンジンをタミヤのね、ネットショップカスタマーサービスの方に連絡してね、電話でね連絡して、エンジン内部のピストンとねコンロッドセットを買って、付け替えたところ、エンジンが無事にねかかりましたので、要するに動体保存という感じでね、しっかりね動く形で、今保存しております。なのでねレース的なねアクセル電開とかねはしないでね、まあそこそこ鳴らし程度に、定期的にね動くかどうかチェックしております。そしてきれいにしてねできるだけきれいにしてね、まあ汚いんだけどもね、エンジンカーはもうすぐ汚れるんだけれども、できるだけきれいにして保存して、ねまた定期的に走らせております。しばらくねもう走らせてなかったんで、今日はちょっとね走らせてみようかなと思っておりますので、よろしくお願いします。タミヤの TGS スピードはねそんなに速くはないんだけども、ノーマルよりもダンパーを変えておりまして、ダンパーをねちょっといいやつに変えております。ノーマルのプラスチックのねノーマル、ダンパーではなくてね、あとはねほとんどノーマルで、ベアリングを変えておりますね。そしてタイヤはね、電動カー10分の1のねツーリングカーの電動カーと一緒ですので、全く一緒ですのでね、それを破壊しております。そしてあともうバッテリー電池も入れてね、でメカはね27メガヘルツのこういったね昔ながらのね、昔ながらというか昔僕が小学校時代と同じような感じのプロポで、操作します。27メガヘルツですね。ですのでアンテナが今時の今時のねプロポはねこのアンテナがついてないんですけども、27メガヘルツはアンテナ付きです。はい、それではもう早速ちょっとエンジンかけてみましょうかね。まあこういったね10分の1のエンジンカーはね共通部品、電動カーとね共通部品も多くてね気軽にねできますので、いいと思います。ちょっと汚れてるなこれ。はい、ちょっとね軍手が汚れてるんで、軍手をきれいなものにしてね気軽にね持ち運べるんですごくいいですよね。エンジン始動はねリコイルスターター式になりますので、
ちょっと待ってね。エンジンをあたただ、背中痛い、足が痛い。はい、それではね、エンジンかけていきますので見とってください。リコイルスターター式ですのでね、こんな感じかな。はい、ちょっとエンジンかけますね。まずプロブの方電源入れて、本体の車体の電源入れて、そしてポンプをね通過をします。そうするとキャブレターまでね燃料がいきますので、いきましたらこれぐらいでいいかな。ちょっと待ってね、これで燃料がキャブレターまで行ったのを確認したら、今度はねアクセルをちょっと開けときます。あら、ちょっと待ってね、逆やな、逆でアクセルをちょっと開けて、燃料をねキャブレターに直接ね入れます。はい、入りましたらもう軽くね、軽くでいいんで、リコイルを引っ張ってやって、はい、もうかかると思いますけどね。はい、ちょっとかけてみましょう。
はいちょっと待ってくださいね。なかなか調子いいですね、今日は。
はい、しばらくね走らせてみますね。またちょっと日陰の方に行って。はい、しばらく見とってください。
はい、いかがでしょうか。今ね、ワンタンクほぼまだ使ってないかな。まだ残ってるね。なかなかね、エンジンの調子が良くてね、よく走りますね。ちょっとまたエンジンかけて、燃料入れてね、エンジンかけてまたね、軽くね、エンジン回してね、置きたいと思います。はい、キャブレターにね、燃料入れてね、でエンジン回さないとね、焼き付き起こしますので。よいしょ。いけるかな。ちょっと待ってね。よし、これでちょっとプラグの様子を見てみます。よいしょ。硬い。しっかりついてますね。はい、燃料もね、問題なく出てますので、問題ないですね。映ってるかな。よし。はい、このままね、ちょっとクールダウン
軽くね走らせます。はい、ちょっとねいきなり止まりましたけども、また確認してみましょう。よいしょよいしょよいしょ。プラグは外してね、また見てみます。あ、これが。よいしょ。あっと。うん、プラグは大丈夫ね。うん、燃料も大丈夫ね。はい。ちょっとね、燃料をキャブレーターからね直接燃料入れますので、濃いめの燃料になるんでね、かぶり気味になるんですかね。ですので圧縮がねちょっと厳しい状態なんですけど、ちょっ
とあれかな、それは上げた方がいいかな。まあ時々止まりますけどね、なかなかねセッティングはねうまくいってると思うんですけども、よし、もうこの辺でやめとこうかな、問題ないので。リコイルスターターもね問題なくいってますし、
はい、それではね終わりたいと思います。ちょっとねキャブレターに燃料を入れてね、はい、かなり熱持ってるんだと思いますけどね。はい、これで、ちょっとね数回プラグを外した状態でね数回ね燃料を回してね、そして、中がね固着しないようにね、エンジンの中ピストンが固着しないようにちょっと待ってね。はい、こういったねスプレーをねエンジンのねピストンにかけときます。ドイルというねドイルスーパードイルスプレーですね。こういったのが売っておりまして、これをエンジンのね今プラグホールを開けたので、中にねスプレーをかけて、はい、数回ちょっと回しておきますね。はい、そしてプラグをつけて終わりですね。そしたらね次エンジンかける時もねすごくね滑らかにねエンジンの調子がいいのでね、すごい。ちょっと回すかな、ちょっと回してみようかな。今ドイルのスプレーつけたのでちょっと回したらまたね熱でねいいかもしれないな。電池がないか。はい、プラグのねヒートのね電池がなくなりましたので、この辺にしておきましょう。はい、それでは終わりたいと思いますね。はい、またスイッチ切って、はい、いかがですかね。タミヤの TDS ね、
走らせた後はね、各部ね、エンジンのね、各部ね、エンジンカーはね、振動が激しいのでね、緩みがね、どうしても出る場合がありますので、各部のね、ボルトの緩みのチェックと、そして汚れますのでね、電動カーと違ってもすごく汚れますので、きれいにして、次回ね使う時きれいに使いたいと思いますので、きれいに清掃してね置きたいと思います。なかなかねこのエンジンはねもう長持ちすると思いますのでね、あんまりね目いっぱいねアクセルを開いて走らせない方がいいと思います、エンジンカーの場合はね。でこの停車中のね停車中というかピットでね空ぶかしする時もねそんなにねふかすとこれから夏場になりますとオーバーヒートしますのでね、気をつけてください。時々ね思いっきり走った高回転で走らせた後はねクールダウンでねゆっくりねアイドリングで燃料をね少しずつ回していけばねクールダウンというかエンジンがね冷えてきますのでね、回転を落とせばね落として、しばらく回していけば燃料がね冷却の役目しますので、アルコールなんでひんやりと冷たくてね、冷却の役目しますので、そんな感じで走らせた後はこの感じでねドイルスプレーですけどもメンテナンス用のオイルっていうのもラジコン専用のオイルがありますので、それをプラグホールから入れてでしばらくちょっとね回しておけばいいと思います。メンテナンス用のオイルがありますんでね。はい、それではねもう今日はここで終わります。あともうゆっくりねきれいに、してねメンテナンスして、片付けたいと思いますので、今日はタミヤの TGS10 分の1、エンジンラジコンカーの紹介でございました。はい、それではねまたねよろしくお願いいたします。失礼します。